動画をご覧の皆さん、こんにちは。こんにちは。今日は12月21日日曜日に阪神競馬場で行われます朝日杯フューチュリティステークス G1 の展望をお伝えしていきたいと思います。担当は私、阪労の調教担当しております丹羽隆明と、取材担当の足立でお送りします。お願いします。よろしくお願いします。さあ、まあ今年から中山競馬場から阪神競馬場に変わりまして朝日杯が行われるわけですけれども、そうですね、まあやっぱりみんなが言ってるのは、うん、まあ枠順の差がなくなるという点ではいいかなと。そうですね、中山結構特徴的なマイルへと特徴的なコースですからね、うん、まあ、その分力が発揮できるコースになったのかなというのが、うん、まあ大勢の意見かなっていう感じですね。そうですね、はい、うん、じゃあまあ早速足立さんの本命を教えてください。そうですね、まあ僕はアルマワイオリ、何番だったっけ、アルマワイ6番ですね。6番アルマワイオリ、はい、はい、まあ前回がね、まあ、デイリー杯だったんですけれども、うん、はい、まあちょっとね、まあ、かかり同士で力出せなかったということ で、ね、まあ、勝浦ジョッキーもね、はい、まあ、レース後、まあ、今回はもうかかってしまったと、うん、まあまあ、ただもう目標としているのは次だったとはっきりとまあ明言してましたんで、はいはい、まあ、そのあたりね、本人なりにいろいろと掴んだところはあったと思いますし、うん、まあそれでもまあ着には来ているという点ですね。まあかなり能力というものは秘めてると思うんで、ね、まああとは折り合い一つだと思うんで、まあ今回もね、まあ、内目の枠引いたんで、ある程度まあ前に馬を置く形で、あとはもうそうですね、まあ、ジョッキーの手腕に期待してという感じですね。そうですね、立冬に、うん、勝浦騎手来て、うん、思いっきりもまたがってましたけどね、うん、その意欲的な部分が伺えると思いますね。そうですね、まあ本当にそれがね、まあどっちに出るかは、ね、本当やってみないとわからないと思うんですけど、うん、はい、まあそれさえやれ、力さえ発揮できればね、そうですね、まあ、こういう、まあ、阪神の外回りコースということだしね、うん、まあ、今回そういう意味ではね、このメンバーでも十分やれるんじゃないかなとは思います、はいはい。で、対本命が、私の本命はクラリティスカイですね、うん、まあ、休み明けなんですけども、まあ、シーウッドでね、映像を見た限り、映像でしか見てないんですけども、すごく動きが良くてですね、でこのまま、まあ、前走もそうなんですけども、2走前が結構早い時計で、しかも未勝利戦なんですけどもね、で内から持ち出すときにちょっと追い出しを待つ、うん、ちょっとね、一瞬仕掛けが遅くなったかなって感じだったんですけど、そこからの反応が良くてですね、まあ、黒船3区なんですけども、切れ味が良くて、まあ、阪神にも実績あると、うん、前走の勝ちっぷりも文句なしということで、まあ、結構、ま、迷ったんですけども、うん、まあこれが本命という感じですね。まあ中心にはなるのかな、この馬がまあ人気としてはね、やっぱクラリティスカイ、アッシュゴールドあたりがどれぐらい人気するのかなっていうところだとは思うんでね、足立さんも対抗がこのクラリティスカイですね。まあクラリティスカイやはりね、レコード勝ちしてるわけですし、まあ能力というものはね、相当高いものは持ってるとは思うんでね、うん、はい、まあちょっとまあね、まあちょっと違うんだけど、反応の良さというよりは僕の場合はこう長く癒し使えるのかなと思って ね、うん、まあ、そういう意味ではね、こう、まあ、買いやすい馬ではあるかなっていうところはあるんだけど、なるほど、うん、でも3番手ぐらいまで3番手がまあダノンプラチナですね、はい、まあ、これはまあ本当に、まあ、これもかなり注目されているとは思うんですけど、うん、まあ、今年はねずっと関西圏では、関西圏のマイル戦っていうのはね、もうディープインパクトがずっと本当に好成績残してるんでね、うん、まあ、決闘面から の裏付けっていうのはね、まあ、もちろんこの1頭しかいないんで、ね、そうですね、ディープ三福、うん、選手もそうでしたけど、そうですね、はい、まあ、十分ね、まあ、本当に内容としてもね、この、うん、まあ、大人びてるというか、本当に、ね、まあ、優秀な内容で勝ち上がってきてるんでね、重賞を使ってないっていう点が、まあ、ちょっと気になるところではあるんだけれども、うん、まあ、選手もまあそうだったんで、はい、まあ、海老名ジョッキーで、ね、このディープサンクっていうので、ね、うん、やっぱりどうしてもね、まあ、ここはちょっと抑えときたいなっていうところです、ね、目がいっちゃいますよね、うん、これ関東馬なんですけど、足立さんが担当してるんですけど、まあ、こっちでね、立冬で、はい、まあ、担当してるんですけど、まあ
そんなにね長いこといてないんで、はい、まあこっちでどうこうっていうことはないとは思うんですけど、うん、まあでもそんなになんか落ち着きがありそうなんで、はい、まあ大丈夫かなと、まあそんな輸送の負担っていうのはなかったのかなとは思うんでね、うん、まあ動きも良かったん で、 そうです、ね、まあここはねちょっと抑えておきたいなっていうのはありますね、はい、で、とは黒三角、まあ、対抗が対抗が、あ、まあこれちょっとあの穴っぽいんで、コスモ9ボールなんですけどもね、まあ、ちょっと人気の盲点になりそうな感じなんですけど、一応このまま3連勝中で力をつけているという感じなんですけど、前々そうですね、アスター賞がこれ両馬場なんですけれども、うん、雨が降ってちょっと重たい感じの馬場だったんですけど、最後のすごい追い比べで差し返してですね、で3走前も重馬場で勝ってますからね、ちょっと土曜日に雨が降りそうで、ちょっと、しかも寒いですからね、馬場が渋れば一発あるんじゃないかっていう感じで、動きもね映像を見た限りすごいいいんで、ちょっと冒険というか、まあしぶといのは一番かもしれない、ね、そうです ね、 本当にね、結構レースうまくて、うん、まあ、前々でしぶとい、前々でしぶといっていうね、はい、本当にそういう形になればね、うんうん、コスモナインボールとか高野エスプレッソあたりとか、ね、そうですね、ちょっと面白いところを含んでるかなと思う、うん、ね、あとなんか、はい、で黒三角が、あ、アッシュゴールですね、これ言ってなかったですね、うん、まあ言わずと知れた超良血ですけどね、まあ一戦ごとに本当に成長力のある血統で、うん、まあ販路で直接見てもね、すごい初戦の頃とは全く馬が違うっていう印象があるん で、 で切り味鋭いんで、まあこの血統の何恥じないレースはしてくれるんじゃないかと思いますけれども ね、うんうん、ね、そうですね、はい、まあやっぱり良くなるのは先だと池添騎手もね、うんうん、まあ明言してる馬なんでね、はい、まあ本当にどんどん良くはなってきてるけど、まだ完成途上なんだろうなっていうのは、ね、恐ろしいですね、はい、本当にこの血統らしいなっていうところがあるんでね、どんなレースをしてくれるのかっていうのはね、本当に、まあ、楽しみですね、ちょっと、うん、まあ、本当に馬券を離れて楽しみなレースではあると思うんですけれどもね、まあ、能力もねもちろんあると思うし、うん、まあ、どこまでね今の時点で通用するかっていうのがね、うん、まあ、今後の指標になるかもしれないし、まあ、本当に春になったらこの方がどこまで化けるのかっていうのがね、うん、すごい楽しみなんで、まあ、ここでどういう競馬するかによっては本当に先だけを、ね、ここで強い勝ち方されたらもう春のクラシックが決まるかもしれない、ね、そうですね、うん、あとなんかあとはまあそうですね、まあ、あとはまあ特にはないかなまああとは僕の場合はまあその、はい、まあ、コスモナインボールじゃなくて高野エスプレッソの方を選んだんですけど、あ、はいはい、まあ、このまあしぶとい、うん、しぶとさっていう点ではね本当になかなかなものを持ってるなと思うし、そうですね、まあ、G2 買ってるのにあんま人気もしなさそうな、うん、しないかもしれない、しないかもしれないですからね、うん、でブライトエンブレム、まあ、このままもリットに入球してるんでね、うん、はい、まあ、札幌以来っていうのがまあちょっと気になるところではあるんですけどね、うん、まあ、長距離もマイルよりは長い方の距離の方が良さそうということは言ってたんで、あ、まあ、外回りの分ね末足はいけるかなっていうところ で、ね、まあ、一応印は打ったんですけど、まあそのあたりかなっていう、分かりました。馬券とか考えてますか？まあそうですね、まあ本当アルマワイ寄りがねこればっかりはもう折り合い次第なんでね、うん、まあ、勝つか負けるかだと思って、ね、本当に単勝でね、つきそうですもんねこれね。そうだね、はい、まあこれが本当に来るかどうかね難しいんでね、まあ、単勝かな、うん、そうね、ですね、とりあえずは。分かりました、うん、で、まあ、僕もねコスモ9ボールも多分人気しないんで、うんうん、クラリティスカイとのワイドで、あ、まあ、こんだけ予想したんですけども、うん、あの手堅くいこうかなと思ってますけどね、まあ、ちょっと混戦なんでね本当にどれが来るかっていうのはね、うん、そうですね、なかなか難しいレースだとは思うんですけど、うん、ね、まあ、ちょっとそういう一発を秘めているところを狙っていきたいなと、うん、そうですね、両方ともね、はい、そういう感じで、はい、ここは狙いたいと思います、はい、じゃあ、まあ今年あと2週になりましたけれども有馬につけて弾みをつけたいと思いますね。それではありがとうございました。
余地が馬券の方はどうしましょう、ちょっとあるのかなと。いやもう先ほど言ったように二等軸ですが、はい、ええ、しています。まあ生まれん馬券買うならどういったかな、というところからの生まれ、まあね、やっぱりワンアンドオンリー、まあ、対象もね、まあ、ちょっともういるけどやっぱり東方ジャッカル、ね、はい、お名したからやっぱこのね、見たいと思いますけど、こっちから、まあ、セコライトのね、ストレートからセコライト、これが大本線ですよね、まあ、それと二等軸で先ほど言った追い込み場